あっという間だったな、夏休み。行っても3日間だけだったけど。まあ、久々にお前の顔見れてよかったわ。ん？今日の夜には東京帰ろっかな。しばらく会えなくて寂しいだろ。しょうがねえじゃん。雨で中止だろ、花火大会。毎年お前と行くのが恒例だったもんな。あれ見ないと夏終わったって感じしないんだよな。夏終わったらさ、俺結婚すんだ。向こうでずっと付き合ってる子にさ、プロポーズすることにした。やらない？これくらいならできんだろ。最後に夏っぽいこと。これやんなきゃ帰れねえよ。やろっか。知ってた。ごめん、もう決めたんだ。あと1本。これが落ちるまでは昔のまま。あ、もう知らんかったらよかった。